こんにちは、モナコのもう一品クッキングです。今日も見てくださってありがとうございます。今日はね、とても天気がいい。風は冷たいんだけど天気がいいのでね、よもぎを取りに行ってきました。結構ね、大きくなって、まあまあ大きくなってましたよ。ほら、これをね、今日はね、よもぎ茶を作りたいと思います。洗って乾燥させて、よもぎの香りがもうプンプンするんですけど、これせっかくのよもぎですけど、乾燥させてよもぎ茶を作ります。洗ってね、ちょっと洗いますよ。はい、きれいに3回も4回も洗いましたよ。ではこれをね、乾燥させてからでもいいんだけど、この硬いところは取って、よもぎのいい匂いです。これよもぎにしたら美味しいんだけどね。違った、お餅にしたら美味しいですよね。これ今日はお茶にしたいと思います。はい、茎を取ったらこれだけになりましたよ。これをね、今度は干したらね、太陽に干したらいいんだけどね、今日はね、乾燥機に干そうと思います。そしてお茶にして飲みたいと思いますね。よもぎもデトックスになるしね、体の毒素を出してくれるでしょう。はい、ではね、しばらく乾燥機に押しますので、ちょっとお待ちくださいね。乾燥してからまた取ります。今日はね、よもぎを取ってきて乾燥させたので、今回は食器乾燥機で乾燥させました。はい、天日干しではなくってね、それで乾燥したみたいなので、これよもぎ茶にして飲んでみたいと思います。はいはい、天日干しにしたらね、これ茶色の色になると思うんですけど、これあんまり茶色になってませんけどね。でももういいと思うんですけど、これをね、お湯で沸かして飲んでみたいと思います。乾燥させるのはどちらでもいいですよね。天日干しだとどれくらい、何日も3日も5日もかかると思うんですけど、すごく天気のいい時は3日ぐらいかも。でこれもうちょっと干してもいいかもしれません。これね、60度で10時間ぐらいね、食器乾燥機で乾燥させたんですけど、とりあえずこのお茶にして飲んでみたいと思います。体に良さそうなのでデトックスになるそう。いろんなよもぎはいろんな効果があるそうなので、しばらく置いたらね、もっと色がつくでしょう。
はい、よもぎのエキスをいっぱい出して、これこんな新鮮そうなよもぎです。もうちょっと干したら茶色くなるのかな、きっと。でも乾燥できてたので、これをしばらく置いたらね、もっと茶色くなるね、きっとね。飲んでみましょう。どうしよう。こうか。はい。たっぷりの濃いそうな色になりました。見えるかなはい、今日はね、よもぎを取ってきてね、10時間ほど食品乾燥機で、乾燥させて作りました。色がまだこんなあんまり茶色くなってないんだけど、乾燥できたと思ってお茶にしてお湯入れてみました。ちょっといただいてみます。よもぎの匂いがすごいです。よもぎ餅のよもぎの香りがすごいです。もうちょっとね、茶色くなるまで乾燥させてもいいかもしれないけど、これすごく緑っぽいですけど、ちょうどいいというか、色もね出てるしね、いい感じです。もうデトックスできそうです。はい、あったかいです。今日も見てくださってありがとうございます。今日はね、よもぎ茶作ってみました。ありがとうございます。よろしかったらチャンネル登録よろしくお願いします。はい、こんなんです。